どうも。では休憩を挟んでプレイを再開したいと思います。時間がちょっと進んじゃってるけど、まあか、ちょっとプレイタイムがですね、あ、なるほど、そういうことか。ここここのウィンドウがアクティブでなかったらちゃんと時間は止まってるみたいですね。また来たん、ちょっと休憩挟んじゃったか分かんないな。とりあえず前回はすぐエンコード終わったんですぐアップロードしました。ないね、ないね。これでボルトつくんだ。そこらで売ってある服が防御力が74もあるとは。さあ、今回は探索ですよ。探索回ですよ。パスワードがわからないんで、ちょっと探索していってます。おー、危ない。これヘッドショット決まってんのに、これ動いてるぜ。椅子の裏いけんだ、これ椅子の裏、椅子、これソファーか、ソファーの裏。ちょっと水飲んだんでターンは少し大丈夫です。鍵なんだよな。なんかバイオハザードのゾンビと違って直接向かってくるわけじゃないから、ちょっと楽っちゃ楽ですね。まあそもそもあのバイオハザードっていうゲームはいかにハンドガンとかの弾を節約してゾンビを回避していくっていうゲームなんで、あれ4から変わったんですよね、趣旨が。 3?3 からだっけ、なんか3から変わった気がするんだよな。この部屋かな。鍵が3箇所かかってます。このピアノがねすげえ気になるんですよ。火力4しかないのか。まずいまずい。走ろう。走る。すげえ速い。お。ここはもう何もないのな。これ鍵を開けたんだっけ。開けてるな。ちょっとダメージ覚悟で、あ、本棚動いてるときは移動できないんですね。なんかかわさないといけないのかなと思ったんですけど、というかこれ重くて開かない。足で蹴るとかさ、これスイッチっていうかレバーじゃない、レバーですよね。なんかスイッチ2より動画にしてちょっと見たんですけど、プレイしてる画面はすんげーちっちゃいから、
宝箱のように見えたんですよね、最初。宝箱だと思ったら、スイッチって出てきて、スイッチとはね、スイッチ？はてな、みたいな。これ、鍵使っ、あ、鍵はまだ、使った。この辺は何もないか。これも、おえ。じゃこっちで、まあ、来たっていうことは何か新しいものがあるのかなと。いや、そういうことではないな。ランダム？あ、ランダムか、これ。ちょっと若干音がでかくて。ねえ。俺の声拾ってたかちょっと心配ですけど。あ、失敗した。お、これ引っかかってなかった。引っかかってなかった。これスティックがやりやすいかも。意地でもあいつ回避したい。ランダムなんだ、やっぱりプレイヤーを飽きさせないためのランダムなんですね。これさ、作者の声、まさかそういうソフトなかったから、自分の声をってして、それをなんかイコライザーとかで走れない。あ、スティックとアナログ切り替えの時に出ちゃった。あ、おお、なんかないかな。本棚を燃やす？いや、そういうことはできないよな、絶対。まあ、最終的には分かんなくなったら、インターネットをポチリとすればいいんですけどね。俺がポチッとクリックする前に、何か謎を解きたい。ここ色違うのちょっと気になるけどね。適当に連打しながら行けばいいかな。あ、ファッキング。わかんないな。これリスとかね。多分踏み台と思うんですけど、踏み台違うかな。踏み台とかじゃないのかな。わからんでござる。間違えて使ってしまった。これどうにかせんと。パスワードか、ちょっとわかんねえな。そういうヒントすらねえもんな。
でしょう。あくまでも自分からは向かってこないね、あいつは。お、あ、びっくりした。びっくりした。絨毯のところとか、めくるとかね。絨毯をめくってパスワードをヒント。危ない。このゾンビが何か持ってるとかそういう感じかな。でも十字架のあのゾンビさ、死んで、なんかどっかのここの鍵入手したんだから、もしかしたら、そういうことかもしれない。ああ、ファッキン。ああ、無駄だった。四角が4、三角が3、で7。まあ書き、1、2、3、4、で4、1、2、3です、で7。そもそもこれ書き順プラスっていうのが、4角で三角で7っていう答えすらちょっとわからないから、で、この答えプラスかけるの2引く3。マイナス1、7、マイナス7とか、それと、なんだろうな。なんだろう。すげえわからないな。もっと探してみるか。おっと、その前に一回リセットした方が早い。わからんぞー。まあ、ここにはもう何もなかったんで。そっか、こっちの部屋は俺全く調べてなかったの。この部屋とか。慎重に行けよ。そういうことですね。意味がわからない。そういうことですね。意味がわからない。まあとりあえず何もなかったから、まあ収穫はあったね。何もないという収穫が。おっと、またコントローラー。これはね、買い替えるべきかしら。買い替えるべきかな。やべえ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 。あの絵も気になるんですよね。一番最初の絵、多分もうここはもうこれっきりも用はないと思うんですけどね。これとかね、本当に。何なんだろうな、ここ。燃やすとかでもないもんな。ほら、裸になんないの。ちょっとやってみただけ。わからん。
そういうの、タンスっていうか、これ本棚の上に何かあるのかな。お昼寝をしたいんですけどね、そろそろ。お昼寝をしたいんで、そろそろ何か進展がないと。プレイ中に眠ってしまったら、お前、録画時間がとんでもないことになるよ。とりあえず本棚を徹底的に調べていこう。決定的。こっち側も調べ尽くした。この本棚の3種類が気になる。こっち側から。これデジャブだ、デジャブ、デジャブ。デジャブ、デジャブ。またデジャブだ、これ。最近よく見るんですよね、デジャブ。皆さん、デジャブ、見ます？よく。今、そんな状況。デジャブ、これ、デジャブ。あっと！あん。あれ？こっち、本、あったっけ？この部屋。あ、ここか。あったっけって。わお。青鬼だったらあれ、書き数だけでいいんですけど。ミスった。ここが、あれ？鍵。ここがね、まだ光ってるんですよね。アイテム足りないとか、そういう感じかしら。よし。あっ、これでも食らうのかい。すげえびっくりしちゃったわ。あ、ゾンビが椅子にはまってる。おっと、危ない。早くデメントやりたいんだけど、やりたいんだけど。お、これを椅子で取る、そういうことではない。なんか進展終わったけど、お前18分、もう20分になるよ。これは関係ないのかな。あ、わかったわかった、これわかった。四角、これ三角だ、これは三角。三角。で、ちょっと待ってね。三角が3人だった。多分ね、頭の数プラスってしないといけないと思うんですよ。合っててくれ。だから1、2、3、4、5。頭が5個あるから、5足す3、8。あれ8だったのか。掛け数じゃなかったんですね。ああ、よかったよかった。なんかもう謎解けたぞみたいな、そんな感じのノリですけど。なんだろう。やべ、やべやべ。それでいいのかな。3、8だね。
8マイナス 8？ でもマイナスってどうやってすんのこれ。8はわかるよ。5しか5は5だもんね。5で、こっちが、3だったから3。で、8。順番ってさ、どうすんだっけ？あれ、俺、ちょっと、だいぶこういう数学とかそういうやつにちょっとだいぶもう離れてるから、ちょっと、ペン、あったあったあった。ま、これも、マジック大って。あ、これつかねえ。あ、ついてた。あ、つかない、つかない。これ捨てよう。捨てようぜ。おい。なんで俺、マジックの大を2つも持ってきてんだろう。8。多分ね、こういうことじゃないかなと思う。まあ、見てなさいな。間違えた。ちょっと待ってね。そういうこと？違いますね。死んじゃいましたね。あれ、進展が絵を見つけただけで終わっちゃったな。まあ、そんな日もあるでしょう。じゃあまた明日お会いしましょう。ちょっと今回は2本立てでお送りしますけど、とりあえず毎日これはやっていくと、まあ暇つぶしなんで。これじゃあちょっと5時間じゃクリア無理だな。まあコメントでヒントください。もし来なかったら、調べながらやりたいと思います。まあ攻略サイトをちらつ、後ろで見ながらやればいいかな。今後、積んだらね。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。画面サイズちょっとちっちゃいんで、この件についてもちょっとお願いしますね。このホラーゲームというのは、ウィンドウサイズはちょっとちっちゃすぎるんで、見にくいというのはあるんで。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。また明日。